高校の時にアメリカのホームステイに行くことになりました。ただあのなかなか英語は喋れなくて、水って言っても出てこないんですよ。ウォーターって言ってるのに、ん？ん？ってすごい聞き返されちゃうんですよ。でもう喉枯渇しちゃって、こうやってこうやって喉が渇いたんですって、喉が渇いて、ウォーターって言ったら、あ、水ねって言われて出してくれたっていう思い出、苦い思い出があります。ウォーター枯渇してたんですよ。でウォーターって言ってるんですけれども、全然通じなくて、私は多分滑舌というかイントネーション、発音がダメだったんでしょうね。ウォーターって言ってもダメでしたので、頑張ってこう身振り手振りで喉をこうね意識して、はい、お伝えしたら大丈夫でした。皆さんそういう経験ありますか？特にこう飛行機の機内でよく聞きますよね。あ、ウォーダー、ワダーの方が通じるんですか？へえ、そうなんですか。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ちょっと赤い、なんか恥ずかしがってるみたいに見えますよね。あ、ただ暑いだけです。